ストレートエニアグラム二等辺の友人屋です。 T 隊長です。隊長でございます、はい、今日はですね、前にやったエニアグラムとユングのタイプはどう対応するのか、まあ、このユングのタイプというのはマイヤーズ・ブリッグスタイプ指標かっこ MBTI とまあ関連付けて説明されているものなんですけども、今回はそのエニアグラムに当てはめたユングの優先性かっこ MBTI ということで、ここからまあ3つに分けてですね、ハートセンター、ハートセンター、ヘッドセンター、ガッツセンターで分けて紹介したいと思います。エニアグラムに当てはめたユングの優先性、バラバラですいません優しいエニアグラム、レニー・バロン、エリザベス・ウェーゲルさんの本で紹介したいと思います、はい、タイプ2、ちなみにこの MBTI というのは、外向性、内向性、感覚、直感、思考、感情、判断、認知で、分けたもの、の組み合わせ、組み合わせでございますと、でちなみに体調は INTP だよと、で私が ESFP だよっていう、ES 外向、感覚、感情、認知、あ、認知で、体調は内向を直感、思考を認知、認知以外は認知が結構全部逆っていう、はい、でなんでまあこれは、どのタイプも多分そのどちらかに、なんてタイプ2だからって内向性が出ないとかそういうわけじゃないと思うんですけども、もともとエニアグラムとこれは別のもの、全く別のもの、ただまあどうエニアグラムと当てはまっていくのかっていう説明でございます、すいません。で、タイプ2からでは、外向性のタイプ2、タイプ2は話好きで大げさで精力的です、この人たちは他の人たちに援助の手を差し伸べ注目をひたがります、と書いてあります、で、内向性の場合、より控えめで黙って人の助けになります、とあります、で、S と N のとこ項目、タイプ2は実際的で現実的な援助を他の人たちに与えます、とあります。で、直感の人、タイプ2はより個人主義的で観念の世界により多く行きます、この人たちは説得の技術を発達させていて、他の人たちの人生を豊かにする可能性を考えます、と書いてあります。で、タイプ2は感情を優先させます、この人たちは普段は心温かく共感的で、自分の周囲を調和のあるものにするために努力します、なので客観性と超然性という T の思考、T の部分を伸ばすと、タイプ2の人たちは物事をそれほど個人的には受け取らなくなります、タイプ2はあまり思考タイプにはなりません、と書いてあります、で、J のところ、JP のところ、タイプ2は良心的で真面目できちんとしていて責任を取ります、で、P のところ、タイプ2はより快活で適応性があり、衝動的に行動する傾向があります、で、タイプ2の支配的な特徴は感情ということです、あとはこの人たちは外向性に向かう傾向があります、なのでその MBTI を、MBTI 的なものを、他のサイトとかでやって、エニアグラムで当てはめると E で F の人は、他のものはなんか逆に移る可能こともあるけど、この辺は大体そうだよね。そうですね、タイプ2が多くて、特に感情はタイプ2、支配的な特徴と書いてあります。では次、タイプ3、タイプ3は外向的で物事をさっさとやる傾向があります、外向性のタイプ3は優れた意思の伝達者で脚光を浴びていることが好きです、タイプ3っぽい、ただもちろん内向性の方がないわけではない、
よりもの静かで控えめで自分の内面に焦点を当てています、うん、S のタイプさんは現実的でしきたりを重んじ細かいところに目を向けた問題解決者になる傾向があります、うん、N のタイプさんは未来志向で革新的であったり空想的であったりします、うん、で T 思考を優先するタイプさんは客観的で意志が強く目標志向です、うん、この人たちは組織の長になりたがります。なりたがります、なりたがります、うん、で F 感情のタイプさんはより人間好きで女性的です、うん、調和がこの人たちにとってはとても大切です、うん、で、J、うん、判断のタイプさんは考え方や生活がパターン化されていて、うん、組織的で有能です、うん、で認知、うん、P のタイプさんは、うん、より衝動的で柔軟で適応性があります、うん、でタイプさんは、うん、外交性と判断に向かう傾向がありますと、うんうん、なのでご自身でタイプさんっていう人は、うん、E と J、うん、なんで逆からその MBTI の人で E と J が強い人は、うんうん、あの3かもっていう、逆にこう I と P とかだったら3でない可能性が、ない可能性もちょっと疑ってみてはっていうことですかね、もしくはまあウィング、うんうん、あの4、でもこれ対比じゃないですか。対比ですね、うん、なのでもう内向的な人か外向的な人かで言うと内向になったら、まあ、3じゃないですよ。あ、ないかもしれないですね。3はあのエニアグラムで言うと自己主張のタイプ、自己主張のタイプ、はい、うん、なので内向性、内向性で認知みたいな、まあ、あとはウィング、ウィング、はい、でタイプ4、うんうん、タイプ4の外向性のタイプは、うん、社交的で表現力が豊か、うんうんうん、この人たちは往々にして3のウィングの方を発達させています、うんうん、で内向性のタイプ4は、うんうん、真面目で控えめで引きこもっています、うんうん、で S、うん、感覚のタイプ4は行動を通して自分自身を表現し、うん、より現実に足をつけて生きています、うんうん、で N 直感のタイプ4は洞察力に富み理想主義的でしばしば日常の現実よりは想像の世界に一層関心を持ちます、うん、でタイプ4は、うん、T と F の項目でいうと、うん、タイプ4は F の感情を優先させます、うんうん、この人たちは感情面で敏感で、うん、共感的で心温かい人たちですと、うんうん、そんな感じです、はい、で T 思考のタイプ4はあまりいません、うんうんうん、この人たちはより分析的で、うん、客観的である傾向があります、うん、で J と P の項目、うん、判断のタイプ4は物事に集中し頑張り通すのを助けます、うん、で認知のタイプ4はより衝動的で優柔不断で順応的です、うん、でタイプ4の支配的な特徴は内向性と感情ですと、うんうん、なので I と F っていう項目が高い方は、うんうんうん、あの4の可能性があるし、4の人は多分 I と F で、うんうん、I と F なんだろうなっていう、うん、まあそこにしっくり一番くる、はい、うん、でまあもちろんタイプ4は有利タイプなので、うん、まあ人から見ると内向性に見える部分があるのかなっていう、うんうんうん、まあ絶対ないとは言ってないですもんね、思考、そう、ただあまりいませんとあります。だからまあ中にはそういう人もいる、いるかもしれないんですけども、うん、もしご自身が、うんうん、あのエニアグラムではタイプ4だと思って、うんうんうん、がその MBTI みたいなものをやった時に、うん、その思考って出た、うん、感情と思考って比べたら思考だろうってなったらもしかしたら4じゃないかもしれない、4じゃないかもしれない、はい、うん、あのまた他のタイプなのではっていうところでございます、うんうん、はい、で今回はまず、ハートセンターの、うん、あのユングの優先性、はい、かっこ MBTI の話を、うん、優しいエニアグラムからさせていただきました、はい、
次はあの、うん、ヘッドセンターヘッドセンターのお話をしたいと思います、うん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録も何卒よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。